私たちはお前たちの世話にはなってない。仕送り止めたっていいのよ。あなたにできるのかしら。義両親は完全に夫のことを舐め腐っている。じゃあ、望み通り止めてやるよ。するとある日、義両親は泣きながら夫の職場にやってきた。お願い。お金を援助してちょうだい。親子なんだから助けてくれ。私の名前はのぞみ。34歳の会社員だ。私は大学を卒業してから就職した会社で、今も働き続けている。そのため現在は仕事でもかなり評価を得ており、部長という立場で部下をまとめている。責任も多く大変な部分もあるが、それでもとてもやりがいがあるし、何よりも仕事が好きな私にとっては、楽しいという気持ちの方が勝っている。そんな風に仕事にばかり時間と労力を費やしてきた私は、当然のことながら恋愛に割く時間などなかった。気がつけば今の年齢になっていて、周りに随分と差がついてしまった。私の友人たちはみんな結婚もして子供も産んで、マイホームまで買ってっていう人たちが多かった。年齢的にも普通はそういう段階なのだろう。だが私は未だに独身だし、一人暮らしだしで、周りからは気楽でいいよねなんて言われることさえあった。彼女たちも悪気はないのだろうが、子育てもして家事もしてローンも払ってっていう生活を送っているので、責任も重く大変な部分も多いのだろう。でもそうやって気楽でいいよねなんて言われると、ちょっと複雑な気持ちになるのも確かだ。みんな自分で今の選択をしているわけだから、全部自己責任じゃないか。結婚を選択したのも家を買ったのも全部自分だ。私はそれらよりも仕事を取っただけのこと。どうしてそんな風に言われないといけないのだろうか。心の中でそうやって悪態をついたのだが、それでもこの時のことで少し私は自分のことを見直そうとも思った。果たしてこのままでいて幸せなのだろうか。仕事はもちろん大好きだし、楽しくて毎日が充実している。それでも私だって恋愛結婚をして、温かい家庭を築くという道もあるのではないだろうか。そしてそれは仕事をしながらでも、両立させることができるのではないだろうか。私の中で今までは仕事に生きるのなら、恋愛や結婚は捨てないといけないという考えが無意識にあった。だから避けていた部分も多い気がする。少しずつ、私は自分の考えを変えていかなきゃいけないな。そう思い、私は恋愛をしてみようと出会いを求めることにした。ただどうしたらいいのかわからなかった私は、比較的最近結婚した方である友人に、どうやって旦那さんと出会ったのか聞いてみた。すると友人はマッチングアプリで出会ったと言い、そのサービスのアプリを教えてくれた。私は早速登録をしてアプリをやってみることに。とりあえずプロフィールを作成して待っていると、びっくりするほどにいいねみたいなのとメッセージが届いた。まあ中にはホストみたいな業者っぽいのもあったが、いろんな人が私にメッセージをくれてびっくりした。これは一人一人確認するのが大変だなぁ。そう思いながら、私は仕事の合間に男性陣のプロフィールなどを見ていった。私はできる限り丁寧に見ていったが、それでも本当に数が多いので清潔感がなさそうな人とかは、見た目の段階で申し訳ないが切り捨てた。女性は無料な分、気楽に見ることができるが、男性陣は有料だからこれは続けるのは難しいだろうな。そして私は何人か良さそうだなと思う人がおり、いいねを返した。そうやってマッチングがされると、相手の男性の方とメッセージのやり取りができるようになった。そして私はマッチングした人たちと、それぞれアプリ内でやり取りを交わしたのだが、その時点でもダメだなと思う人はすぐに出てきた。いきなりタメ口を使ってきたりとか、すぐに会おうとしてきたりとか、明らかに恋愛目的ではない人だとか、プロフィールはしっかりしているのに、メッセージのやり取りをすると変な人というのは結構いた。そのため、マッチングしてからもちゃんとした相手を見つけるのに苦労した。これは私が思っている以上に、
出会いを見つけるのは難しいのではないだろうか。私は半ば心が折れかかっていた。ようやくちゃんとした人と会えたと思っても、実際に会ってみると全然写真と違うということもあった。よくよく話を聞いてみると、プロフの写真は6年前のやつだったそうだ。実際に会った時は、写真の頃の面影がなくて別人状態。そういうこともあるのかと、私はがっかりした。そのため、もうこのマッチングアプリで出会うのは無理なんじゃないかと思った。次にマッチングした人が変な人だったら、もうここで出会いを探すのはやめよう。私はそう思いながら、最近いいねをくれた人のプロフを見た。その中でちゃんとしたプロフィールで、なおかつ写真に写っている顔も清潔感がある人がいた。私はその人にいいねを返してマッチングをした。すると彼からメッセージが来たので、それからやりとりを進めていった。男性の名前はマサトといって、私よりも3歳上。37歳で未だに独身というところに少し引っかかりを感じたが、それでもとても優しそうだし、メッセージから受ける印象は、真面目でちゃんとしてそうだった。そして何度かメッセージのやりとりをした後、私たちは直接会うことに。どうか写真通りの人が来てくれ。そう祈りながら、私は待ち合わせ場所で彼が来るのを待った。すると男性から声をかけられた。それはマサトさんだったのだが、私はびっくりした。全然写真よりもかっこよかったのだ。そして雰囲気も良くて話し声も素敵だった。私は正直な話、彼に一目惚れをしてしまった。それから私たちはカフェに行って、お茶をしながらいろいろと話をした。どうやら、彼は昔から写真写りがかなり悪いらしい。だから見た目よりも老けて見えるそうだ。彼とは、初めて会った気がしないほどに会話がしやすかった。仕事も真面目にしているそうだし、服装も清潔感があってシンプルなコーデでまとまりがあった。そして彼も私のことを気に入ってくれたようで、それから LINE を交換して食事やデートに行くようになった。デートを重ねていくたびに、私は彼にどんどん惹かれていく。一緒にいるだけで、なんだか心が落ち着くのだ。そして何回かデートをした後、彼は私に告白をしてくれた。私の答えはもちろん OK で、こうして私たちは付き合うことになった。それから順調に交際を続けていった私たち。そして1年ほどお付き合いをした頃、彼からプロポーズをされた。私はこの上ない幸せを感じた。ずっと仕事ばかり打ち込んできたけれど、こうやって誰かと一緒になるというのは、また違った喜びがあるものなんだな。私は彼からのプロポーズを受け、そして結婚することになった。それから私たちはお互いの両親に挨拶に行った。私の親は彼の年齢を聞いて少し戸惑いも見せたが、実際に話してみてちゃんとした人だと感じたようだ。安心して私たちの結婚を認めてくれた。そしてその後、私たちは彼のご両親に挨拶に行った。基本的に問題はなかったのだが、私は少し気になるところがあった。それは彼のご両親の身につけているものや、服が高級だったことだ。お金持ちというのならまだそれもわかるが、彼の実家は普通の家だったし、彼のお父さんは一般企業に勤めていたらしく今は定年退職をしている。そのため退職金と年金暮らしにしては、少々贅沢をしすぎているのではないかと感じた。まあもしかしたら投資をしていたり、親族から相続した資産などが他にあるのかもしれない。こんなことを直接聞くわけにもいかないし、私はあまり気にしないことにした。そして両家の顔合わせも済ませ、私たちはついに結婚式を挙げた。友人たちはみんな私の結婚をとても喜んでくれて、結婚式でも盛大に祝福してくれた。また当時、私に失礼なことを言ってしまって申し訳なかったと謝ってくれた。やっぱりいくつになっても、友達というものはいいものだ。何かあっても、こうやって謝れば元通りの関係になれる。
まあ私は言うほど気にはしていなかったし、なんなら友人たちのおかげで結婚にまで至ったものだからむしろ感謝している。無事に結婚式を終えた私と彼は新婚旅行に行き、それから一緒に暮らし始めた。大好きな夫との新婚生活はとても楽しかった。夫は自炊が得意で家事全般もできるので、共働きでも家事を分担することができた。夫が作る料理は手軽で材料も少ないのに美味しいものが多い。これだと食費も節約できる上に満足のいく食事ができていいね。そうだね。まあ、俺はずっとこういう食事だったから、のぞみにこんな食事をさせていいかちょっと不安だったけどね。美味しいから全然いいよ。それより一人暮らしの頃から、こうやって節約メニュー的なのを作ってたんだね。私は夫に感心した。やっぱり夫はちゃんとした人だ。これなら二人で貯金をしていくことも可能だろう。そう思い、私は夫に夫婦の共有口座を作って、毎月貯金をしていかないか提案した。すると夫は少し難色を示した。いくらくらいを考えてるの？毎月お互いに5万とか。5万か。2万じゃダメ？どうして？私は夫がそんな風に言ってきた理由がわからなかった。夫は稼ぎが悪いわけではない。それなりにいい企業に勤めているし、勤続年数も長いので結構収入は高い。だからどうしてそんなことを言うのかわからなかった。もしかして借金でもあるのだろうか。私は少し不安になって夫に聞いてみた。すると夫は気まずそうにしながらこう答えた。実はさ、親に毎月仕送りをしているんだ。仕送り？そうなんだ。私は借金じゃなくてほっとした。だが夫が夫婦で貯金をするのをためらうくらいの額なのだろうか。私も仕送りをしようと親に提案してみたことはあるが、別に必要はないと断られていた。だから何ら不思議なことではないのだが、夫がいくら毎月仕送りしているのか気になった。ちょっと踏み込んだ質問になるが、私たちはもう夫婦なのでこういった話もしなければならないだろう。一体いくら仕送りしているの？私がそう聞くと驚きの答えが返ってきた。月20万かな。20万。毎月、そんなに仕送りをしてるの？やっぱ多いのかな。一般的に見たら絶対多いよ。そっか。でも、それくらい入れないと親が納得してくれなくて。私はこの時、義両親がやたらと高いものを身につけているのを思い出した。あの時感じた違和感、それは夫の仕送りで贅沢をしているからだったのだ。ねえ、お母さんたちってそんなにお金に困ってるの？なんか毎月大変なんだって。そんな中で俺を大学にまで通わせたんだから、恩返しをするべきだろうって。いつから仕送りをしてるの？社会人になってからだよ。それってもう、かれこれ15年は仕送りをしてるってこと？まあそうなるね。私はびっくりしすぎて倒れそうになった。夫から教えてもらった仕送りを計算すると、合計で1000万以上になっていた。最初は月に5万円ほどだったそうだが、昇進したりボーナスをもらうと多めに要求してくるようになったそうだ。そしてそれは親孝行だと、義両親は夫に言い聞かせていたらしい。私はその話を聞いて絶句した。そんなの親孝行ではなくただのたかりだ。だが夫はすでに洗脳されているのか、仕送りをすることが当たり前になっているようだ。そのため、仕送りがおかしいという感覚はあまりなかったらしい。私は必死になって、夫にそれはおかしいと言った。お母さんたち、絶対に生活に困っていないよ。本当に困っているんだったら、あんな風にブランド品ばかり買わないもの。そうなの。今まで私たちはお前の学費のために我慢してきたって言われて、仕方ないのかと思ってた。私が何度も夫の説得を試みたので、
夫も少しずつ自分の仕送りの額がおかしいと思い始めたようだ。ねえ、一度仕送りの額を減らしてほしいことを相談してみようよ。私も協力するから。わかった。夫は私の提案に乗ってくれて、私たちは仕送りをするタイミングで義両親の元を訪ねた。義両親は温かく出迎えてくれたが、仕送りについて相談したいことがあると告げると、途端に顔色が変わった。仕送りについて何を相談したいの？毎月入れてるお金を少し減らしたいんだ。ほう。それはどうしてだ？義両親は鋭く夫のことを睨みつけた。俺も結婚して家庭を持ったし、自分の家庭に入れるお金を増やしたいんだ。そうなると、母さんたちに仕送りしている額を減らすしかなくて。それは甘えじゃないのか？そうよ。それにあなたは私たちのことを大事に思っていないのね。簡単に切り捨てるってことでしょ。義両親はそうやって夫のことを責めた。夫は洗脳されていたこともあり、義両親に責められると言葉に詰まってしまった。ここは私の出番だ。そう思い、私は話に割って入った。今までどれだけ正人さんがお母さんたちに尽くしてきたと思ってるんですか？簡単に切り捨ててることにはならないでしょう。むしろお母さんたちから、そろそろ彼を解放させてあげるべきだと私は思いますよ。私がそう言うと、義両親は目を見開いて怒った。あんた、嫁のくせに何生意気なことを言ってるんだい。家族の話に首を突っ込んでくるな。それなら私だってもう家族ですよ。正人さんと結婚をしてるんですから。それに正人さんがお母さんたちの仕送りでお金が困るということは、私たち夫婦の生活も困るということです。そんな状況になるのを、みすみす黙って見ているわけにはいきませんよ。いい加減、正人さんに寄生するのはやめたらどうですか？まあ、贅沢をやめられないから、自分の息子の収入を当てにするしかないんでしょうが。私はそうやって義両親を挑発してみた。今まで何度か話してみて、義両親がプライドの高い人だということは理解していた。だから、これは有効な手だろうと思ったのだ。すると案の定、義両親は顔を真っ赤にして怒り始めた。ふざけるな。私たちはお前たちの世話にはなってない。そうよ。私たちは親孝行の機会を与えてやってるだけよ。へえ、そうですか。それなら、夫は十分に親孝行の役目を果たしたと思いますが。それを決めるのはあなたじゃないわ。正人が決めることよ。ねえ、正人。仕送り止めたっていいのよ。あなたにできるのかしら。義両親は完全に夫のことを舐め腐っている。じゃあ、望み通り止めてやるよ。私は絶対に夫のことを説得してやろうと思った。夫は義両親による洗脳のせいで、どうすればいいか判断に悩んでいるようだった。だが、なんとなく私の味方をしてくれそうな雰囲気を感じた。夫は、ちょっと、考えさせてくれ。と言って私を連れて帰った。ごめんのぞみ。嫌な思いをさせて。いいのよ。ああやって喧嘩になることは分かっていたわ。それよりあなたはどうしたいの？俺は、私は夫が洗脳から解けてくれることを願った。すると夫はこう言った。もう仕送りをやめるよ。本当に？ああ。のぞみが俺のために母さんたちと対峙してくれたのを見て、目が覚めたんだ。だけどあの場で断っても、なんだかんだ引き止めてきて面倒なことになりそうだと思ったんだ。だからさっさと引き上げて、もう仕送りをせずに無視をしようと思って。正人。私は夫が義両親ではなく、私を選んでくれてすごく嬉しかった。そして私たちは、特に義両親に連絡をすることなく仕送りをやめた。また住んでいる家に突撃されても困るので、私たちは違う賃貸マンションに引っ越すことに。それから少し経って、義両親から夫の元に電話が来たが、夫は無視をした。その後、定期的に義両親から電話が来たがもちろん無視を貫いた。
そうして3ヶ月ほど義両親との関わりを絶った。するとある日、義両親は泣きながら夫の職場にやってきた。お願い。お金を援助してちょうだい。親子なんだから助けてくれ。義両親は土下座をして夫にすがったようだ。この3ヶ月の間、夫の仕送りがない状態で過ごした結果、すぐにお金がなくなり借金をしないといけない状態にまでなったそうだ。そのため、夫に何が何でも助けてもらおうと思ったようだ。最終手段として泣き落としにかかれば、夫のことをまた洗脳できると思っていたらしい。だがもう夫は以前の夫とは違う。夫は、もう俺はあの時に母さんたちと縁を切ったんだ。と冷たく言い放った。そんなこと言わないでおくれ。血のつながった親を見捨てる気か。そうやって義両親も食い下がったが、夫はきっぱりとこう言った。俺を散々利用してきたくせに、都合のいい時だけ親子だとか言わないでくれ。これ以上俺につきまとうようなら、警察を呼ぶぞ。実の息子から警察を呼ぶと言われて、義両親は相当驚いたようだ。そして、周りからものすごい視線が集まっていることに気づき、義両親は慌ててその場から逃げたらしい。私はその話を聞いて、夫が完全に義両親の洗脳から解放されたのだと思って嬉しくなった。その後、義両親は借金が膨らんでいき、家を売らなければいけなくなったそうだ。そして現在はボロアパートに住みながら、残った借金を返済するために2人とも働きに出ているんだとか。本当にいい気味だ。一方、私と夫は仕送りの必要がなくなったことで、ものすごいスピードで貯金ができている。このままいけば老後の生活も安泰だし、なんならマイホームを建てることも可能だろう。私はこれからも大好きな夫と2人で、幸せで楽しい日々を送っていこうと思う。1000万以上も仕送りをもらうなんてありえないですよね。この親は間違いなく毒親ですね。主さんの旦那さんは気の毒でしたが、主さんという素敵な女性と出会えたことが、ラッキーだったのではないでしょうか。お互いに出会うべくして出会った仲なのでしょう。とても素晴らしい素敵な2人だと思います。これからも夫婦仲良く幸せな人生を送ってくださいね。ここはもう俺たちの城なんだよ。金なしババアは邪魔だから出て行ってくれる。そのように言って私たちを追い出そうとしてくる兄夫婦。今まで散々好き放題させてもらっていた兄の恩知らずの態度に、私はとことん呆れてしまった。お母さんは私と一緒に暮らすからね。何があってももう絶対に合わせたりしないから。私がそう言うと兄夫婦は勝ち誇ったような顔で笑っていた。私は母を車に乗せて運転席に座っても、兄夫婦への怒りがまだ残っていた。すると母は優しく微笑みながらバックミラー越しに私を見てこう言った。あの子、終わったわね。私の名前はのぞみ、28歳の会社員だ。大学を卒業してから私は一人暮らしを始めている。当時は一人暮らしに憧れがあったので、社会人になって新生活を始めた時はワクワクしたが、いざ親元を離れると親のありがたみをすごく感じて実家が愛おしくなる。そのため私はしょっちゅう実家に帰っていた。父も母もまた来たのかと口では言うものの、娘である私が来ることは嬉しいようだ。社会人になってから何度も来ているが、ふと両親も年を取ったんだなと気づかされる。今までは元気に動いていた父も、60歳を過ぎたあたりから怪我をしないように、ゆっくりと動くようになっているし、母も服の趣味などが変わっている。だがいつまでも夫婦の仲は良くて、私は将来、結婚したら自分の両親のような夫婦でありたいと思っている。まあ、もう将来とかいう年齢ではなく結婚適齢期なのだが、未だに相手はいない。母からも、早くいい人が現れてくれるといいわね、と言われている。でも私自身はそこまで結婚は焦ってはおらず、30代で結婚できればいいと思っている。今は仕事を頑張りたいので、
毎日昇進のために資格の勉強をしている。そのため実家に帰省することは私にとってのいい息抜きとなっているのだ。しかしそんな中、思いがけない出来事が。それは私が仕事をしていた時のこと。いきなり母から電話が来たのだ。普段はこんな風に仕事中に電話をかけてくることなんてないので、私は嫌な予感がした。急いで電話に出ると、母の声は震えていた。お父さんが倒れたの？母の話によると父が仕事中に倒れて病院に運ばれたらしい。私は慌てて会社を早退して病院へと向かった。病室に着くと、ベッドで寝ていた父が上半身を起こした。おう、のぞみ、来てくれたのか。お父さん大丈夫なの？ああ、大したことはなかったよ。心配かけてすまなかったな。いや、無事ならそれでよかったんだけど。私は一旦自分を落ち着かせるために、母と病院のラウンジに飲み物を買いに行った。その際に父の容体について母に聞いてみた。もしかしてお父さんは重い病気なの？父は私に心配させないようにごまかすことが得意だ。だから本当のことはいつも母に聞いている。しかし今回は本当にそこまで大事ではなかったようだ。貧血を起こしてしまって、それで運悪く机にぶつかって倒れてしまったみたいで。頭を打ってたから、念のため精密検査をしてもらったのよ。そうだったんだ。母の話を聞いて少しは安心したが、それでもあと2、3年ほどで定年を迎える父は確実に体が老いている。私、実家に戻ろうか。だってもしお父さんの介護が必要になったら、お母さんだけじゃ大変でしょう。のぞみ。ありがとう。でも大丈夫よ。私もまだ元気だし。そう。でも遠慮しないで困ったらいつでも言ってね。うん。ありがとう。それから私は仕事帰りにも実家に行って父の様子を見に行くようになった。そんな中、ある日私が実家に行き、両親と食事をとっていると、こんな話をしてきた。マサトから連絡が来たのよ。お兄ちゃんが。どうして？私は嫌な予感がした。兄はずっと自由にわがままに過ごしてきて、両親に迷惑をかけてきた人物だ。美容師の専門学校を卒業後は、とりあえず仕事を決めて家を出て行ったのだが、それから10年以上、一度も実家に帰ってきていないし、連絡もよこさなかった。だからいきなり連絡をしてくるなんて、よっぽどのことだと思った。金でもたかろうとしているのだろうか。私は不安になったが、母から告げられたのは驚きの内容だった。結婚するから挨拶に来るって言ってるのよ。結婚？母は少し嬉しそうにうなずいた。ずっと音沙汰がなくて心配だったけど、ちゃんと仕事をして結婚相手を見つけてたってことよね。当然だ。あいつももう30歳なんだから、社会人としてちゃんとしてもらわないと困る。そのように言う父も、兄がまともになっていることを知り嬉しそうだった。本当によかったね。挨拶にはいつに来るの？あさっての日曜日に来るみたい。よかったらのぞみも来てくれないかしら。10年ぶりに会うし、結婚の挨拶なんて緊張しちゃうから。わかった、いいよ。こうして私は兄と久しぶりに会うことになった。当日、そわそわしている両親と一緒に兄と婚約者を待つ。するとピンポンが鳴り、兄たちがやってきた。久しぶり、父さん母さん。マサト、久しぶり。さ、上がってちょうだい。10年ぶりの再会に両親は嬉しそうだった。お兄ちゃん久しぶり。おう、のぞみか。すっかり大人になったな。そりゃ私ももう28歳だからね。兄は昔のような荒れた感じはなくなっていて、随分と落ち着いたようだ。
そして隣には綺麗な女性が立っていた。みんなに紹介するよ。婚約者のゆかだ。はじめまして。ゆかです。丁寧に挨拶するゆかさん。私も両親も慌ててお辞儀をして挨拶をした。それから居間でみんなで座り、お茶をしながら話をした。兄は昔からは考えられないほど人が変わっていた。兄がまだ高校生の頃は金髪にしてチャラついていて、学校をサボったりすることも多々あった。タバコが見つかって停学になることもあったし、朝帰りすることもしょっちゅうで、いつも父と母は兄に説教をしていたものだ。万引きをして親がお店に謝りに行くこともあった。当時は兄はいくら親に怒られていても反発していて、聞く耳を持たなかった。専門学校に通ってからも、朝帰りはしょっちゅうで酒とタバコの匂いを常にまとわせていた。私はそんな兄が苦手で、だから専門学校を卒業してから実家を出て行ってくれて、正直ほっとしていたくらいだ。そんな兄が久しぶりに実家にやってきて心配だったが、10年もあれば人は変わるようだ。婚約者さんもいい人そうだし、私は兄の結婚を祝福した。そして兄は父が体調を崩しやすくなっていることを知ると、結婚後に同居をしようかと両親に提案していた。突然の提案に私たちは驚いたが、優しく微笑む兄を見て母は涙を流した。マサト、ありがとうね。父も涙までは流さないにしても嬉しそうだった。まだ大丈夫だとは思うけど、2人だけじゃ大変になりそうだったら相談させてもらうわね。兄の結婚の挨拶は終始和やかな雰囲気で終わった。兄たちが帰ってからも母と父は嬉しそうだった。私もやっと家族が一つになれた気がして嬉しかった。その後、兄とゆかさんの結婚式も無事に終わり、私たちはいつもの日常に戻った。結婚の挨拶以降、兄は定期的に両親に連絡を取っているようだ。兄も親の心配をしてくれるのはありがたい。もし父か母に何かあった時は、兄弟で協力して助け合える。そしてそれから1年ほどが経った頃、母が足を悪くしてしまい車椅子生活になってしまった。まさか母の方が先に大変な状況になるとは思わなかったので、私はびっくりしてしまった。父も体調が優れないことが多いのに、そんな中で母の介護が必要な状態になるなんて。私はすぐに兄と相談した。すると兄は、俺とゆかが実家で同居するから心配するなと言ってくれた。兄嫁も納得しているらしく協力的だという。最近の兄の感じだと信頼できるし、私は仕事で日中は一緒にいられないから、兄夫婦に親との同居を任せることにした。その後は実家に行く頻度は少し減らすようにした。一緒に住んでいる兄夫婦と両親の邪魔をあまりしない方がいいと思ったし、兄嫁も義妹である私が頻繁に来るのは嫌だろう。たとえ仲が悪くなかったとしても、気を使ってしまうことは確かだ。だから私は2、3ヶ月おきくらいに実家に行くようにしていた。だがそれくらい間を空けて実家に行っているからこそ、なんとなく両親の元気がないことが分かった。二人とも目に見えて老け込んでいっているのだ。年を取ると急激に老けていくのかもしれないが、それにしても異常なまでの老け込み方な気がする。まるで毎日ストレスがひどいような感じだ。私は兄夫婦が席を外しているタイミングで何か悩んでると聞くのだが、母も父も何も言ってくれない。二人とも自分たちで抱え込んでしまうタイプだから本当に心配だ。それからというもの、私は遠慮せずに頻繁に実家に通うようにした。その度にゆかさんと兄は嫌な顔をしていたが、私は気にしなかった。俺たちがいるんだから別にそんなに来なくていいよ。そうよ。あなたが来ると気を使うのよ。別に気にしないでください。いつも家にいる時の感じで過ごしてください。私は毅然とした態度でそう言った。土日はほとんど実家を訪ねて、たまに泊まることもあった。すると兄夫婦は限界が来たようで、
ある日私が実家に行った時にいきなり怒鳴りつけてきた。いい加減にしろよ。今は俺たちもここに住んでるんだよ。頻繁に帰ってくるんじゃねえよ。兄の怒鳴り方は昔の荒れていた頃を彷彿とさせるような怒り方だった。ちょっとそんな態度をお父さんやお母さんにも取ってるんじゃないでしょうね。取ってねえよ。お前と違って俺を怒らせることはしてないからな。私はその言い方に違和感を感じた。まるで自分がこの家で一番偉いと思っているような言い方だ。そして兄嫁も私を睨みつけていた。正直言ってあなた、常識がなさすぎよ。そんなんだから結婚ができないんじゃないの？私は兄嫁の挑発的な言動に頭にきた。ゆかさんはちゃんと母の介護をしてくれてるんですか？家のことやってるんですか？私がそう聞くと目を見開いて兄嫁を怒った。はあ？あんたの目は節穴なの。あんたがこの家に来てる時だって見てるでしょ。私が掃除をしていたり、お母さんの介護をしているところを。確かにそういう素振りはしているが、でももう半年くらい経つが未だに兄嫁の家事や介護はおぼつかない。もしかしたら私がいる時だけやって、あとは放置しているんじゃないかと思ってしまう。私は両親には申し訳ないと思いつつも、強硬手段を取ることに。それは母の部屋に隠しカメラを設置することだ。そこで普段の兄嫁や兄がどんな態度で母と接しているのかを確認することにしたのだ。私は設置したカメラの映像を見て驚いた。まずほとんど兄嫁は母の部屋にやってこないのだ。しかも驚くことに母はトイレの際に部屋で紙瓶を使っていた。これはつまり日中に全く兄嫁が介護をしてくれないから自分でするしかないということだろう。私はこの映像だけでめまいがしそうになった。食事も適当なものを部屋の中で食べさせられていて、トイレの台の時だけ嫌そうな顔をしながら兄嫁が車椅子に乗せていた。そして夜は仕事から帰ってきた父が介護をしていた。たった一日の映像だけで私は両親の現状が分かってしまった。私はすぐに父に連絡を取った。お父さん、本当のこと言って。家の中、お兄ちゃんたちのせいでめちゃくちゃなんでしょ。どうしていきなりそんなことを？私は正直に隠しカメラのことを話した。すると父は驚いていた。ちょっと待ってくれ。母さんが日中にそんな目に遭っているなんて俺は知らないぞ。どうやら父は兄夫婦から夜だけ介護をしてほしいと頼まれて、仕事後に母の介護をしていたそうだ。兄嫁は家事が適当らしく、父は私の発言がそのことだと思っていたそうだ。父には兄嫁はちゃんと介護をしていると報告していたようで、まさか母の介護を放棄しているとは思わなかったらしい。私はすぐに実家に行き、父と一緒に兄夫婦を問い詰めた。すると兄夫婦はあろうことか開き直った。別に死んでないんだから大丈夫だろ。大げさなのよ。そのように言う兄夫婦に私よりも先に父が切れた。ふざけるな。あいつはお前の母親である前に俺の大事な妻なんだ。これ以上俺の女を傷つけることは許さない。今すぐここから出て行け。父のものすごい怒声に驚く兄夫婦。今すぐ出て行けなんて言われても困るとワーギャーわめいていたが、父は決して兄夫婦を許さなかった。結局、兄夫婦はしぶしぶ実家から出て行った。おそらく実家に住み着いて家賃を浮かして楽な生活がしたかったのだろう。兄のことだから、介護なんて適当にしてていいと兄嫁に言ったのだと思う。見た目を真面目そうな雰囲気に変えて私たちの懐に入り込んで、好き放題やるなんて卑怯だ。私と父はすぐに母に謝った。母はいいのよ。我慢してた私も悪いし。と逆に私たちに謝ってきた。その後は鍵を変えて、兄夫婦が入ってこれないようにし、私も実家に移り住んだ。それからは父と2人で母の介護を分担し、3人で仲良く生活をしていた。しかし、
そんな中で父が心筋梗塞で倒れてしまい、そのまま息を引き取ってしまった。母は父を失い悲しみに暮れていた。私も悲しさから涙が止まらなかった。だが葬儀の準備があるので、私はいつまでも泣いてはいられない。一人で頑張って葬儀の手配をした。父はたくさんの人に慕われていたので、葬儀にも多くの人が参列していた。そして身内だから仕方ないが、兄夫婦も葬儀に来ていた。だが兄は金髪に戻していて、兄嫁も髪を明るくしてまるでキャバ嬢のような雰囲気にしていた。おそらく両親に媚びを売る必要がなくなったから素の状態に戻したのだろう。私はできる限り兄夫婦に関わらないようにした。だが葬儀の後に父が残したという遺言書を弁護士の方が開封するので、仕方なく兄夫婦にも同席してもらわなければならなかった。兄はどうせ俺のことなんてボロクソに書いてるんだろうけど、遺留分はちゃんともらうからな、と言って退屈そうにしていた。だが弁護士の方が父の遺言書を読み上げたとき、私も兄夫婦も目を見開いた。そこには驚きの内容が書かれていたのだ。父の遺言書には、私と母に貯金をそれぞれ半分ずつ、そして兄にはこの実家の家を相続すると書かれていたのだ。この家はかなり広く、客観的に見てもかなりいい家だ。兄夫婦もまさかこの家が手に入るとは思わず、びっくりしていた。だがすぐに大喜びし、子供のようにはしゃいでいた。マジかよ。ここが俺たちの家になるのか。まさか当初計画してた通りのことがこんな形で現実になるとはね。早速引っ越してこようぜ。おい、お前らさっさと出て行けよ。ここはもう俺たちの城なんだよ。金なしババアは邪魔だから出て行ってくれる。そのように言って私たちを追い出そうとしてくる兄夫婦。どこまで母のことを存在に扱えば気が済むのだろうか。今まで散々好き放題させてもらっていた兄の恩知らずの態度に、私はとことん呆れてしまった。だがどうして父は兄に家を譲ったのか。あれだけのことをされても、やっぱり息子という存在は大事だったのだろうか。私はモヤモヤした状態でいた。さあ、荷物をまとめましょう。マサトたちはすぐに来るだろうからね。うん。確かに兄夫婦なら自分たちの都合でこの家に来て、私たちを追い出してくるだろう。私と母はすぐにバリアフリーのある賃貸マンションを契約し、転居の準備をした。それから数日後、兄夫婦は本当にすぐにやってきた。まだいたのか。さっさと出て行ってよね。自己中心的な兄夫婦の態度に呆れながら、私も淡々と対応した。お母さんは私と一緒に暮らすからね。何があってももう絶対に合わせたりしないから。私がそう言うと兄夫婦は勝ち誇ったような顔で笑っていた。会いたくなることなんてねえよ。厄介払いができた上にこの家が手に入って最高だわ。これ以上、兄夫婦のニヤニヤした顔を見るのは嫌だったので、私は残っている荷物を持って家を出た。私は母を車に乗せて運転席に座っても、兄夫婦への怒りがまだ残っていた。どうして父は兄にこんな恩恵を与えたのだろうか。すると母は優しく微笑みながら、バックミラー越しに私を見てこう言った。あの子、終わったわね。どういうこと？あの家、当時は結構高かったのよ。だから35年ローンのうち、あとまだ20年分ほど残ってるのよね。マサトはあまり熱心に働いていないみたいだし、ローンの支払いは無理なんじゃないかしら。それにあの家を売っても、もう価値はだいぶ下がってるから、ローンを相殺することはできずに結構な借金になると思うわ。私は母の発言で全てに合点がいった。それじゃあお父さんは？このことを想定して、マサトに家を相続したのでしょうね。これは父による兄への復讐だったのだ。父は兄に家だけを相続した。
それを遺留分として兄に渡し、他の貯金などの財産は私と母に残してくれていたのだ。つまり兄は借金を抱えただけということだ。それから1ヶ月後、兄から連絡が来た。おい、母さんに会わせてくれ。はあ、もう会わなくなっても構わないみたいなこと言ってなかった。緊急事態なんだよ。家のローンのことかしら。な、お前知ってたのか？お母さんが教えてくれたのよ。20年分のローンがまだ残ってるって。でもお兄ちゃんたちが相続して、あの家に住むことを決めたからしょうがないよね。ふざけんな。ローンがあるって知ってたら断ってたよ。もう遅いし自業自得でしょ。そもそもあんだけお母さんにひどいことをしたのに、お父さんがあんたたちのことを許すとでも思ったの？都合よく考えすぎでしょ。せいぜい借金地獄に苦しめばいいわ。私はそう言って電話を切った。兄夫婦はこうして借金を背負い、家だけは広いのに貧しい生活を送らざるを得なくなってしまった。ちなみに私と母は父がかなり貯金をしていたことと、母自身も昔から投資をして稼いでいたこと、私も仕事でかなり稼いでいることもあり、正直言って相当にお金がある状態。この感じだと私の老後も普通に事足りそうな状態だ。なので私も仕事を辞めて投資生活に移行することに。現在は母の介護をしながら2人でのんびりと暮らしている。今後は新しい趣味でも探して、セミリタイヤ生活を満喫しようかなと思う。ご視聴いただき、ありがとうございます。本日の物語はいかがでしたか？チャンネル登録よろしくお願いいたします。では、次の物語でお会いしましょう。